スタチオです。よろしくお願いいたします。ピスタチオのエトスタトスロゴス。さあ始まりました。ありがとうございます。ピスタチオのエトスパトスロゴスでございます。シーズン3、よいしょ、クリアップ。ありがとうございます。ありがとうございます。ありがとうございます、ね、ありがとうございます、ね、嬉しいですよ。はい、というわけで、まあちょっとね、生配信をね、そう見てくれた方はね分かると思いますけど、うん、見てくれてなかったことはまださかなぼって見ていただければというのを、はい、ぜひぜひ残ってますので、はいね、そちらにこの間の生配信で見事勝ち取って、はいはい、もう圧勝でしたね。圧勝でしたね。あれは圧勝ということで、いいでしょ、はいはい、圧勝でございましたよ。皆さんぜひご覧になっていただきたい。本当に優しかった、お情けでありがたい気候なさん、ありがたい。ありがとうございます。ありがとうございます、ね、ということでね、さあということで、はい、今回からシーズン3が始まったということで、はい、ちょっと大幅なルールが変わりまして。何でしょうか。シーズン3はですね、はい、全12回で1人3333枚出すという、はい、え、出すことができれば、え、3枚じゃなくてとにかく流すだけ。行くでしょ。3333行くでしょ。それはしかも、はい、これが達成できれば、はい、なんとシーズン4が始まります。あ、これももうだからやめさせる気ないね。そう、生配信とかじゃなくなった。もうあ、これも聞こうださやめさせる気ないわ。そうこれはただ、はいはいはい、そのどっちかが達成できなかったら、はい、終わりということはありますけども、はい、で行くでしょ。3333でしょ。流すだけだから。そうだよ、サマイじゃないから。そうですよ、行くんです。これは行きます。これは、はい、ありがとうございます、はい、ということで、はい、なんか謎のカンペが出てますけども、はい、読みます。あれ何でしょうか。その日で、はい、その回でバケが先行したら全没収。あ、その回で最終的に打ち切って終わりの時、エンディングの時にビッグ先行じゃなくてバキが先行したら、その回はゼロ枚になるってことね。そういうことです。そういうことですよね。そういうことですね。なるほど。聞いてないぞ、それは。なるほどね。聞いてないですよ。きついな、これは。ちょっと聞いてないですよ。ちょっと、しかもあるから ねさっきまでさ、ルール変更しましたっつっててさ、はいはいはい、3333枚のとこしか聞いてないじゃん、はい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 、やっぱこういうとこで言ってくるのが、はい、性根が腐ってるところを感じるよね、やっぱで、これが1回ぐらいでどうにかなるかもしれない。何ヶ月で結構怖いよ。怖いよ。俺シーズン1を結構やってるから、ね、そうだよね。なるほど。ちょっとギリギリしてきたよ。よし。でも逆に達成すれば続くわけだもんね。先に言ってほしいよ、やっぱり。達成すれば続くわけだから。そういうこと、そういうこと。よし、もう続きましょうよ。だからやろう、サクサクっとやりましょう。もう今日で終わることもある。終わらせましょう。1店舗で終わることもあるから。その後11回はもういろんな台打ちましょう、うん、そうそれも OK ですよ。行きましょう。行きましょうか、それは、ね、なるほどね。はい、よし、でも頑張りましょう。というわけでシーズン3も頑張るよ。シーズン3スタート。おだんだんシーズン3ですから。行きましょうよ、もう。スタートですから。いざ入店。はい、行きましょう。はい、行きましょう。おはようございます。これ12回で3333つもね。そうだよ。一発目はとりあえずパチンコが行きます。ダメ。だってがいいじゃないの。だって12回でから別にできちゃうから。がいいじゃないの。一旦上行きましょう。一発目はパチンコがいいじゃないの。違う、だってできちゃうから別に。だってそれは、いやいやいや、1回目はこっちだから絶対。どうあがいてもそりゃ余裕持った時にパチンコも行くのもありですよ。だからなんで不服そうなのよ今回久しぶりにですね、府中店さんからのスタートということで、はいはい、我々がなぜか好きで打ってるこの台ね、この角にが空いてますということで、はい、ありがとうございます。やっぱここから僕らの、うん、ね、エトスパトスロゴスが始まった。スタートしたと言ってれば過言ではない。いきますか。俺でもやっぱ確かに一発目だし、験担ぎもあるし。いきますか。行きましょうよ。じゃあもう右左2台どっちがいいか指差します。いっせーのせ。はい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 、いきますよ、はい、いっせーのせ。お、うん、それはそうですよ。あ、やっぱり、お、やっぱり綺麗に決まりましたね。はい、行きましょう。じゃあこれで行きましょう、行きましょう、はい、さあというわけで、はい、行きましょうかね。行きましょう。シーズン3もうやるしかねえんだから、もうせーの、せーの、はい、うん、なんか楽しいね。楽しい。無事にこの下りができるっていうのもさ、なんかね、うん、すごい仕切り直した感じある
でもこれあれだから、はい、やっぱの3333で、うん、いけるだろうとかっていう、そうだよ、そういう気の緩みが、うん、後々、うん、自分の首絞めることになるから、うん、最初からもう飛ばしていかないと。そうだね、結構俺らの悪いとこ、悪いとこ余裕ぶっこいちゃうっていう、ほんで最後焦るっていうね。そう、俺だって、うん、辛い現実から目を背けがちだから本当に良くない、それは。本当人として良くないし、人としてダメ、うん、人間としても弱いし、うん、そういうとこ、そういう人間は失敗するよっていうのを見せる番組だから、ね、そう、ダメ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 。でもこのね、うん、シーズン3に入って、はい、最初にね、うん、今一度これみんなに言っておきたいことがあるんだけど、うん、ルールはシーズン1、シーズン2、シーズン3って、うん、ちょこちょこ変わってきて、うん、今回大幅に全部のトータルで3枚、うん、全部のトータルで枚数3333枚獲得してくださいっていう、はい、ルールに大きく変わったんだけれども、はい、唯一シーズン1から変わってないルールが1個だけあるの、うん、え、何ですか。やってるお金が自腹っていうこと、うん、そこだけは1個に変わんないそうね、普通そんなに大幅に変わるんだったら、うん、いや、そろそろ番組側のお金出てもいいと思うんだよ、うん、分かんないわけだから、うん、ただね、自腹、一向に自腹は変わんないんだよね。自腹ですね、やっぱりね。これはやっぱり本当にこれ生活かかってますんで、僕ら。いや、そうよ、本当にそうですよ。小沢さんなんて結婚してんだから、これで負けたら、うん、晩飯のね、おかずがね、そうですよ、1品2品減るわけですから。そうですよ、息子のおむつが1枚減るんですから。そうですよでもまあ無事にね、生配信、はい、勝ちまして。そうですね、はい、勝ってはないんだけどねあんなことになるかね。ねえ、本当にね。俺はやっぱり毎回結構生配信で小沢がここぞという時に見せてくれるみたいな、はい、その流れというか、はい、あったじゃない、はい、だからちょっとね、生配信見てない方ぜひ見ていただきたいんですけども、もう最後の最後でさ、はい、ペカッってなって、やっぱ小沢はこういうところに最後に締めるのは小沢だなと、はい、いうのを見せたかった。はい、あんな外すかね。ひどかったね、あれはあれはひどかったあれはひどかったね。やばいよ、だからもう、うん、もうシーズン3は変わったで、シーズン2は、うん、小沢さん調子良くなかったから、あんまり。そうね、そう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 。だから俺心配よ。何がよ。これはだってどっちかが行かなくても、うん、ダメなわけだから。そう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 。すごい心配よ。いや、シーズン1調子悪かったじゃないですか。はい。ってことは戻ってますから。まあね。私がシーズン1で調子良くてシーズン2で調子悪いんで、シーズン3は2人とも調子いいはずなんですよ。はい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 。僕シーズン1の時って、うん、このエトツパトスロボスでもダメで、うん、それを引きずるかのように、うん、プライベートも非常にダメだったプライベートのこのパチンコパチスロ生活も非常にマイナスだったんで、はいはい、あ、そうですか。エトツパトスロボスきっかけにして拍車かかって行ってたもんね。そうです、そうです、そうです。毎日のように行ってたもん。そうです、そうです、そうです。なんでこっから、はい、来た。おーい、大事、一発目だから。一発目、しかもね、単純で、ね、うん、そう、こっからこれビッグで綺麗に頼むよ。ここ頼むよ、ビッグはビッグ、今回重要だからね。そうよ。やばい、幸先悪い、幸先が悪い。投資は少なかったけどね。投資少ないけど、そうだからルール的に危ないよね。これじゃあ変な言い方だけど意味ないんだもん。そうなんだよ今のところ。前回のね、うん、シーズン2だったら1ポイント入りましたけど、そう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 、バビを引いてもダメなんだから。そう、でも幸先はいい、うんうん、この速さで当たりを引けるっていうのはペカラっていうのはいいですよ。そうだね。俺そういえば伊地知さんが今言ってたじゃないですか、プライベートでもダメだったっていう、はい、やっぱ俺久々に見たのよ伊地知さんが、あの期間、シーズン1の期間、うん、うい、
おい、いいよ。またまた、しかもまた探偵行きます。自力で引いてますよ。ここビッグよ。やばいよ、これは。やばい、ちょっと待ってよ、これはやばいよ、これは結構やばい、これは危ない、結構やばいよ。小田さん、それレギュラー引けば引くほどドキドキするわ、これやばいよ。あ、すごい。ただ小田さん、はい、番組的にはいい感じになりますんで。あ、よかった、ありがとうございます。すいません、ありがとうございます。番組のことを考えていただいて、すいません。いいえ、いいえ、とんでもないですよ。ありがとうございます、小沢さん。ここはプロですから、やっぱり。すいません、とんでもないです、ありがとうございます。そう、実際のシーズン1の期間、はい、俺久しぶりに聞きましたよ、実際の口から。何ですか？3日連続ぐらい朝一から並んでたよね。並んでます、当たり前に当たり前にNSC 養成所在学生みたいなことしてたもんね。うん、マジでマジで並んでたもんね、すごい。あの、こないだもあれだもんね、2人でネタ合わせって言って集まって。そうだからね、このね、エトスパトスドコスがね、うん、悪い方向に影響しちゃってる、プライベートに。そうね、新ネタを作んなきゃいけなくて、小沢さんと。そうそう、ほんで新ネタ作ろうななんて言って集まったんだけど、うん、パチ屋があったの前にね、うん、目の前にパチンコ屋さんがあって、うん、一旦ちょっと、ネタは作んなきゃいけないけど、うん、一旦見るかと。そう、パチンコスロットやる人は分かると思うけど、うん、もう店に一旦見てみようって入るってないんだから。そう、一旦見に ために入っちゃったらもう打っちゃうから、ね、そう、あの、言うは言うよね、あの、一旦入ろうかっていうのはね。そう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 、一旦ちょっと見てみようって、見るだけだよ、見て出るよって言ってて、そう、見てみたら気づいたら座ってんのよね。そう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 、ね、だから、一旦、うん、はい、おい、ここビッグ、ここ化けだったらマジでやばいよ。ここビッグ頼む、ここビッグだったらまだいける。やばいやばい、これはやばい、これはやばい、これはやばい、これマジでやばいよ、小田さん。3回取らないといけないから、4回取らないといけない、ビッグを。あ、これは結構やばいよ。そうよ、小田さん、はい、おい、はい、頼む、はい、はい、僕にとったらこれがシーズン3の初めですから。そうよ、はい、はい、小田さん3回言ってるけど、ね、1回の僕の方がいいわけです。そうだよ、そうだよ、これゼロだから今。小田さん、ここ次大事よ。めちゃくちゃ大事、結構ドキドキしてきてでしょ。いや、ドキドキよ、これ。あの、こんな緊張すると思わなかったわね。え、うん、だからこう、さっきの話の続きだけどね、はい、2人でネタ合わせやろうっつって、ああ、はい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 、駅降りたらパチンコ屋さんあって、うん、とりあえず見るかと、うん、2人でネタ作んなきゃいけないのに、うん、パチンコ屋さん入っちゃって、はいはい、2人で打って、えい、おい、頼む頼む、よし、まだいける。ここで負けだった、正直もう終わってた。そうね、もう危ないよ。まだ第1回目はゼロでした、小沢さん。まだまだまだある、まだ首の皮一枚繋がった。伊地さん、はい、何回も話の腰折って申し訳ないんですが、本当だよ。いや、でも僕だけじゃないですから、本当だよ、あなたも当たってましたから。1回2人で伊打点をね、うん、大工の源さんの伊打点を打って、はい、で小沢さんがね、うん、お座り一発でね、はい、もうね、何連したんでしたっけ、 40? いや、42連、はい、ありがとうございます。そして結構プラりまして、はい、ずっと小沢さんその後、うん、これはでかい、はい、これはでかいって100回くらいでしたもんね、うん、ね、そうでも、おい、はい、おい、頼むよ、はい、はい、はい、危ない、うわ、これは怖い。ちょ、今危ねえって言わなかった。いや、危ないだから、じゃ、これは怖いって。ああ、なるほど、なるほど、なるほど、これはもう怖いよ。そうよ、そうよ、並んだから今 2-0 と、うん、だったらだいぶ余裕だったけど、だいぶ楽だった。 1-1 は怖いわ、うん、今イーブンだからね。あ、これは危ない。僕もさっきの話で、はい、いや、これはでかい、これはでかいって言ってたけど、はい、伊地知さんがずっとニヤニヤしながら、小沢これでかい、これでかい、これでかい、ずっと聞いてきてたよね。いや、でもやっぱその小沢さん子供生まれてやっぱ大丈夫なのかなと、はい、
まあね、小沢家にはでかいバックボーンが、実家というバックボーンがあるけども、うん、懐事情が心配したのよ俺も。って言ってたと思ったら、俺が行こうって言ったから行けたんだからな、感謝しろよ。え、そりゃそうよ。その2日後に、うん、か3日後ぐらいに、はい、僕あの行きまして、おまたプライベートで飯田店で39連してましたんで、うん、しまして僕、はい、素晴らしいね。はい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 、だからちょっとね、うん、最近飯田店調子いいんですよね。はいはいはい、いじちゃん大好きですもんね、やっぱあの台ね。そう、出始めの頃結構めちゃくちゃ打ってて、うん、で一旦しばらく打ってなかったんですけど、うん、また最近飯田店熱がちょっと復活しましたね。やっぱシーズン2でも打ちましたしね。そうですね、我々ね。だからあれですよ、今回は3333枚をもう極論今日達成したら2店舗目はもう好きなもんやっていいと言われております。よし、そうです。なんだろう、ちょっとなんかさ、脅しみたいに言ってきたもんね。なんか別に打ってもいいんすけど、うん、ただ獲得枚数にはならないですからねみたいな言い方してた。いや、そうなのよね。そう、まあ自腹だからねこっちの。そうよそうよ。ただ結構なんか俺今回のルールの比率くな、ちょっと。いや、比率ついてる、比率ついてる。全12回で3333枚だから、うん、まあざっくり言うと1回300枚。そう、やっぱ普通にやればいくんだよ、普通にやればね。そう、そうだって私今そのぐらいはもう余裕であるはずなんだけど、やっぱ化け先行してると。そうなのよ、化け先行していけないのよ。それが怖い。今私これゼロですから。それが怖いのよ。うん、100超えましたよ小沢。でも逆に言ったら、うん、100回転以内で4連はいいよね。いや、いい台なの、ね、すごいいい台なの。これ台だけで言ったらいいんだけどさ、ルール的にダメなんだよね。シーズン2までのルールだったらもうウハウハ状態。うん、今そうなんだよ。なかなか厳しいよ。おい、ここ結構、ここ結構大事、肝心、マジで大事。ここでビッグだったらだいぶだけど、うん、負けだったら本当に焦る。あ、これ大丈夫だ、ほら、うん、よかったよかった、よかったよかった、よかった、マジでよかった。もう一回ビッグ引いたらもう結構余裕というか、ね、気持ちは楽になるね。気持ちは楽になるね、うん、だってこれ同じでもいいわけだからね。あ、そうだね、そうだね、同じでもいい。同率だった場合は、うん、あの入るから。確かに。だからそうなってくるとさ、うん、ジャグラーでもどれ打つか迷うよ。おい、おい、頼む、ね、マジでここ、ね、結構大事、マジ大事。光るね小沢さん、光る。はい、はい、お、一緒に行きます、一緒に行きましょうか、一緒に行きましょうか。せーのって言っていいよ。せーの、おお、マジかい、やばい、ちょっとやばい、打て打て、これこれやばい、やばい、うわ、並んだ。2人して化けは不吉だって。小沢さんもう多分だいぶ、うん、もう赤に近い黄色信号だ今。いや、もうだって焦ってるもん。もうこんなこと思いたくないけどさ、うん、エトスパトスロゴスっぽいよね。そうなんだよ、しかも、うん、ちゃんと1回目から、うん、ちゃんともう取っていこうと、うん、もうその危ないヒリヒリとかじゃなくて1回目からちゃんと確実にいこうって言ったのにこうなるからね。うん、さすがだよね。気は緩めてないんだよちゃんと、うん、やっぱオープニングで言ってたじゃん、いやこれ行くっしょみたいな。ねえねえ、そう、あれの気が緩んでたのかな。足元救われてるな、ちょっとちょっとやばいよね。そうなんだよな、難しいところがさ、うん、ビッグとバケでバケ先行したらいけないってなってくると、うん、これ打つ台も重要になってくるね。そうなの、そうなんだよ。でもファンキーとかそっち系の設定6でも、うん、ビッグの確率の方が多いやつ、うん、打った方がまあいいっちゃいいんだよね、うん、その確率だけでいったら、うん、やっぱ高設定になるにつれてさ、うん、バケの確率が上がってきてビッグとバケがトントンになってるする台だと、うん、そりゃ行く可能性あるからね、うん、高設定掴んでるのに。そうね、だこの台もめちゃくちゃいい台なのよ、ね、ただこの台を捨てなければいけないっていう状況が出てくる。ただ分かんない小沢さん、やっぱ究極の引き持ってて、はい、低設定なのに化け先行中もあるからね。なるほど。何とも言えないからこればっかりは。そうだね、分かんないからね、まだ今の段階じゃ。確かにな、次
次バケはもう移動かな。なんかそうこの1日やってるとさ、うん、戻るじゃん、うん、この短時間だとバケ走り続ける可能性全然あるからね。いやそうなんですよね。そうなんだよね。そしたらゼロだからそれが怖いんですよね非常に。やっぱゼロと100枚でも流すの、うん、話変わってくるからね。いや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 、話変わってくるからね。自然とやめてリアクションして、はい、よし、ここ大事、イジスさん大事、非常に。やばすぎる。やばい、先行した。ちょっと待って。先行したぞ。これこんなことある、こんな展開。持ってないな俺ら。あれれ。これは1回目から暗雲立ち込めてるって。嘘でしょ。おい頼む。で、ここでも光るね小沢さん。光る。あ、危ないよ。今の危なくない？今の。バケだよ絶対。よし、あ、ビッグだ。まだいける。危ない、まだまだまだいける。首の皮一枚つながりました。つか、ちなみにさ、うん、全然話変わるんだけどさ、うん、これスロットの話なんだけど、うん、小沢さんってスロットでさ、うん、今まで過去でプライベートのね、うん、一番出したのって何？あれです、窓マギ2。あ、だいぶ新しいね。うん、窓マギ2でスロット始めたら遅いんだっけ。そう、遅い。そっか、遅いし24号とか始めてんの。そう、で、俺あの波があるから、うん、行く時期と行かない時期の波があるから俺ほど行ってないもんな、全然ね。そう、なるほどね。だから最近窓マギ2で万枚ぐらいかな。なるほど、あ、窓マギ万枚出してんだ。あ、万枚、うん、窓マギ2で万枚結構出んの。あんま出ないよね。全然出ないね、うん、すごいね、それ。うん、あと昔アントニオ猪木があったじゃん。はいはい、な何アントニオ猪木いろいろ種類あっから2代目かな。道かな。いろいろあんだよね俺らの。アントニオ猪木という名のパチスロキとかアントニオ猪木なんだっけな、なんか、はい、お、ここ大事大事、めちゃくちゃ大事。ここ大事よ、めちゃくちゃ大事。ここバケだったらマジきつくなるよ俺。そうよ、先行するから。結構きつくなるよ。一緒だから回転数。やばいやばい、回転数もう動揺してんもんこれ。当たり数一緒になってるからね。怖い。おーし、おーよーし、よかった。危ない、危ない。よし、初当たり170回転で引いて、うん、そっから1回も超えてないわ。あ、すごいね。すごい、めちゃくちゃいい台。なんかそのビッグとバケのことしか考えてなかったけど、めちゃくちゃいい台。いや、そうなんだよ。めちゃくちゃいい台です。なんだろうね、はい、今までとやっぱ違うよね。全然気持ち違う。うん、速さでさ、なんかそのこれめっちゃいい台で、おい、なんか前までは光ったら嬉しかったんだよ。そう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 。で、今回違うんだよ。光ってもそんな嬉しくないんだよ。そう、ここから、ここからバケだったらだって。そうなんだよ。これ、ここマジで本当大事。うん、めっちゃ大事。ここマジで大事。おーし、オーケー、いいぞ。しかも4回転、よーし、しかも入れれる。そう、よし、これはでかい。枚数もめちゃくちゃ大きいし。でもだから怖いのがさ、こんだけだって。そうだよ、これを使えるって相当すごいことよ。全然そうよ。それなのにこっからもしバケ連チャンしたらこれ全部なかったことになるわけでしょ。ゼロです、ゼロです。俺もね、6回当たってて1回しか100超えてないのよ。すごいね。すごいいい台なの。さっきの話だけど、うん、俺最高あ、で、あ、そうだ、で、出たやつね、うん、聞きたい。俺万枚は正直もう結構何回もあんのよ。そうでしょうね。もう、うん、10回20回で聞かないのよ万枚は、うん、何回も出してるから、うん、はい、おお、話させてくんないもん。光っちゃって。じゃじゃじゃ、まだ早いよ喜ぶの。あ、そっかそっかそっか。ここが大事なんだから。ここビッグだったらもう多分決まりますよ。もう決まり、これ決まりですよ、うん、ここマジで大事。うわ、並んだ。ほらほら、面白い。めっちゃ怖い、これほら面白い。
うわ、こんな面白いシーソーゲームある何このシーソーゲーム面白い。怖あと1時間ぐらいですかね。だって、だって2人でこんな苦しめられることあるないよ。だって、あと1時間だったらここからいや、全然あるよ。バケバケバケってあるから、ね、全然あるよ。やべ、1枚で全然ありますよ。はいはい、一番当たったやつ。そう、一番当たったのは万枚は結構何回もあるんだけど、うん、一番当たったでも2万枚は俺ね1回あんのかな。あ、すごい。でも2万枚なかった気がする。1万9千何枚が多分最高だと思う。うん、が、あの俺一時期あの初代北斗なんだけど、それははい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 、もう初代北斗はもうマジで週6ぐらい打ってて、はい、俺がまだまだそのスロットを知らない時期だよ。そうです、その時代ね。そうです、えげつなかったと言われている。そうですね、あの当時はもういろんなの出したね。結構ミリオンゴッド、ミリオンゴッドも打ちました。初代ね、打ったしね、あのそうゴッドとかスーパービンゴとか、うん、初代のその辺はもう半端じゃなかったか、出方が。だから俺あの、うん、当時結構スロット行きまくってて、うん、よくあの雑誌とか載ってたもん。え、出てる、で出た人がその雑誌の取材入ってて、うん、そんで出ると出てめっちゃ積んでると、うん、声かけられるの。へ、写真撮っていいですかっつって、うん、あのはい出ちゃうって撮るポーズで撮るんだけど、出ちゃうっていう雑誌があって、うん、まあ、某雑誌があって、うん、それとかに普通に結構載ったりしてた。すごいね、もう雑誌デビューまでしてたんだ。雑誌デビューしてましたよ、もう。あら、そうだったんですね。若い頃のいじちくん。もうだからあなたの性格考えたら、はい、ちょっと取材いいですかって言われた時はもう本当にこんな感じでしょ、多分。あ、もういいですよと。はい、そうです。あ、全然っていう。これめっちゃ似てると思う。いいんですよ、演技は。俺のリアクション演技いいんだよ。あれ、そんなつもりじゃなかったですけどみたいな。ゴリゴリそんなつもりなんでしょ。いいんだよ、そういうのは。あ、はい、全然。懐かしいな、昔のね、あの頃は。ちょっと止まった、230ねえ、うん、止まっちゃいけないんだよ、小沢さんは。そうだよ、そうだよ。俺は止まっていいんだから、もう。そうよ、そう、止まった方がいいんだから。俺は止まっていいんだけど、小沢さんは止まっちゃいけないんだから。だからもう小沢はもうあれよ、枚数ないからもう、うん、もうその半額とか半分になるとかどうこうじゃなくて、そう、とにかく出さなきゃいけない、まず。とにかく、そう、ビッグを引かなければ、ま、そう、枚数があって初めてうわーだから。そうね、もううわーの感覚もないもん俺今。さっきまで焦ってたけど、もう今あの神の領域に入ったから、もう。はい、おお、頼むぞ。大事よ、大事。俺は枚数あるから超大事だからね。超大事よ。あー、これマジで嫌な予感してるから、めちゃくちゃ今。大丈夫大丈夫。あ、大丈夫そう。うわうわうわ、やっぱ。あと何分、40分ぐらいだね。40分、まだあるね、全然、うん、まだ1、2回引か、2回、2、3回引かる。さあ、飲まれました、私。どうする、やる、まだ行く、行くよ。あ、違う違う、この台で。あ、台度ね。うわ、むず、どうしよう。で、あんまり考えてる時間もないからね。それから引っ張らせないから。移動します、する、ここ。ああ、いい台だと思うよ、俺は。で、き、いや、でもだってビッグ、じゃあ行ってください。先行してるんですよ、それ自分の判断で行った方がいいですよ、それは。こっちに、いい台、悪くはない。いい台はいい台、めちゃくちゃいい台だと思う。次やったらポンポンポン出そうだけどな。いやいや、でも自分の言ってか、それは小沢さん自分ので。じゃあこっちで、ごめんなさい、しません、ごめんなさい、いいですか、しないで。もう、いいよ、していいよ。いや、これもう伊地さんが言うから。いい、していいって、やめろよ。 その人のせいにするのやめろよ。伊地さんが言ったんで。いや、それはやめろって、絶対。いや、今日はもうこの台になりましたよ、もう。何その、それで俺のせいで最後するって、やめろよ。ずるいよ、それは。俺はあの小沢がどいた時に、常連の方がここ座って出てほしかったなと思ったけど、ね、あ、そっちか。そっちが良かったか。言うて、伊地さんも絶対1回はビッグ引かないといけないんだもんね、もう。いや、そうだよ。うわー、小沢さんのことを笑ってたのがバカだったわ。そうよ。
バケ4のビッグ2回ずつ来てるから、うん、だからここで、うん、次ビッグなのよ。ビッグビッグなのよ。そうだね。今バケが2連してるから、うん、実さんの予想では次の当たりはビッグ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 続くってことでいいですか。はいはい、あ、よかったよかった。続いてはないんですけど、まだ1回なんで、はい、次からはだから、はい、そういう予想で、はい、ビッグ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 続くっていうことで。あ、2回目は大丈夫です。あ、大丈夫ですか。2回目はいいです、小田さん、1回で。あと3回やるつもりだ。多分だけど、ここ次のボーナスは、うん、あ、ビッグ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 です、はい、いいなと思ったんでしょ。はい、ビッグですいいなと思ったんでしょ、今ちょっと。え、いいなと思ったんでしょ。あの、これ僕結構使ってるリズムだったんで、ペペロペバーガーズっていうのを使ったり。あ、使ってるんですか。大移動しなくていいの、小田さん。します。ここでする、400でする、うん、これでします。はい、じゃあこれで来るよ。じゃあこれで来る。そうだね、そう、うん、言ってたら来るから。はい、おお、めちゃくちゃ、しかも見て回転数見て、当たり回数見て、これ999、ただ999だよ。うん、これは揃ってるよ。マジでここ超大事そうよ、頼む。うー、やばい。レギュレッキュレッキュレッキュラが、レギュレッキュレギュレッキュラがおんま、おんま、いい加減にしろ。どうもありがとうございました。あ、リズムネタ終わった。やめる、やばいってマジで。これあーやばいね。こんなことなる。2回だよ、2回。ここに来て3連続化けです。うわ、やっぱこの怖い怖い、この枚数あってゼロはやばいって。やばいよ。うーわー、来た、ほら、よしよしよし、ほら、ここ大事、俺の方。これビッグじゃない、もう。ここ化けだったら終わりですよ、小田さん。ここバケだったら終わりだから。いやいやいや、プレッシャー与えないで。いや、終了だよ、もうここバケはもう。うわー終わった。小田さん、小田さん、今回ゼロです。もう確定しました、小田さん。終わった、小田さん。もうこれは小田さん、すいません、確定で。はいはいはい、ここだよ。ここでビッグくるよ。まだまだいけるぞ。いけるいける。まあ、この並び、さっきから今回嫌なんだよね、この並び。ずーっとバケなんだよ。はい、終わり。終わった、終わったわ。はい、終わりました。はい、終わった、はい、終わった。やば4、ここに来て4連続バケある。あと何分ぐらいですか。あ、30分ぐらい。30分。うわ、10分に1回、ビッグ。だって光ったとてビッグじゃなきゃ意味ないんだもん。そうだよ、もう終わりだよ。差が開いてる一方なんだから。うーわ、マジかよ。でもさ、3333枚って考えたら、うん、マジで100枚が大事な時かもしれない。そうだね、そうだね。100枚でも流しておいた方が、うん、積み重ねだから、積み重ねだから、うん、最悪50枚とかでも本当大事かもしれない、うん、なんだろう、ジャグラって面白いね。いや、改めてドキドキすんな、これ。なんかこのシンプルだから、小田さん、大移動はしないですね、とりあえず。もうこれでラストで、こっち移動します、僕も。飲まれたらね。はい。さっきからそれを言って、当たります、この子は。ちょっともう、今まで、うん、番組ではずっとちゃんと、このチェリーになってたから、はい、生配信以外は。はい。適当打ちしだすかもしんない、時間ないから。でもそうだね、マジで。分回すしかないもんね。さあ、僕も移動しますね。お、ここに来てしますか。はい、やはりこっち。伊地知さんが絶対にこれだって言ってた台で当たんなかったんで、人のせいにしないでください、小田さん。まだ小沢さん望みは持ってる、まだ期待は諦めない。もちろん。あと20分。やばいな、やばい。なんか幸先良かっただけにさ、うん、精神的にもやられてんだけど。なんか確かに最初すごい良かったよね、調子、うんうん、
後半しかも小沢さんに関して光んなくなってきてるしね。そう後半こんな感じになる。確かにテンションがだいぶ変わってんな、うん、言ったじゃんこういう一喜一憂してるようじゃ負けるんだよ。確かに言ってたな。そうなんだよ言ってたことがズバリになっちゃってるよ。ゴーゴーランプグリグリ作戦やるね。オカルト行っちゃう。オカルトオカルト行っちゃってますもん。上の箱に手つけたよ。あらららら。だってこの箱が何の意味もなくなっちゃうかなこのままじゃ。でも伊地知さんそれ試合には負けてますけど勝負には勝ってますから。まあね複雑よ、うん、でも正直番組終わってほしくないから、うん、まあねってことなのよ。私どっちにも負けてますから。そりゃねきついよね、うん、もう本当にただの雑魚ですよ私なんて。本当よ、うん、もう用もないよ。用もない存在価値もないよ。もうないよもう、うん、なんでお前ここに乗って帰れよとっとと失せろ。言い過ぎじゃない。言い過ぎじゃない。言い過ぎじゃないって言ってる時間って打ってください小田さん。もう関係ないチェリー関係なく行くわもうこれ時間ない。確かにぶん回そう。残り15も真剣モードで打つも機械のように。まさに機械。さあ伊地知さんが前傾姿勢になってますよ。本物になりました、はいはい、おさあ早いここでもいここでピク来たら面白いよ。面白いよ。おーしよしまだあるまだあるまだあるぞまだあるぞあるぞまだあるぞまだあるぞ。小田は、はい、画面じゃ伝わってないけど、うん、背中汗びっしょり。もう関係ねえから足組んでんからこっちはもうプライベートな前傾姿勢で真剣そのもの関係ねえよもう。映り方とか見え方とかもどうでもいいよ。関係ねえよもうこっちは。あー光った。オッケー大事めっちゃ大事。小田もまだあるぞこれブッキーだったらまだあるよ。なんでやる、はい、小田さん小田さん第1回目なしです。小田さんすいません終了です。小田さんただもう無理だよね。もう無理なんだよ。もう4は無理。4は無理なんだよ。もうまず4回引かんないからね。あと何分でしたっけ。あと10分ぐらいだから。あと10分。諦めてパチンコ打ってもいいですかここから。逆に12分でパチンコ打てるならどうぞっていう。12分だからねもう。ああもう4は無理だな。さすがに4は無理よもう。今俺が2で、うん、結構もう厳しいから。厳しいからね。光らすことも厳しいから2回。こんなこと言いたくないよ無理なんて。頑張れ頑張れって言ってたよ。ただ俺だって無理なんだよね、うん、もう多分無理だから。あと10分。いけいけ。あと1回光ったら非常にビッグだったら非常に面白い展開になる。そうね。なめちゃった。なめちゃったわ。で、うーわそれでバケかい。終わった。うーわ。チェリーを狙ってない弊害が出た。いやそれでビッグだったら大喜びだったよ。いやそうだよ。うーわマジかよ。あと3回。ただめちゃくちゃいい台じゃん。めちゃくちゃいい台。めちゃくちゃいい台。めちゃくちゃいい台。うん。皆さん。早めにこの台僕はあともう10分でどくんで今すぐ、飛行の府中店さん来てこの台打ってください。めちゃくちゃいい台ですよ。めちゃくちゃいい台。おー光った。おいもう悪あがきしよう。悪あがきもう終始だけでプラスに持ってこう。ちょっとうわ結構きついってことだ。きついよこの1回目で分かったわ、うん、このルールきついわ。きついよ。なんか書いてるよ後ろで。嘘でしょ。もう終わりもしかして。あと5分だって知ってるわ。あと5分かい。あと5分だったら言わなくていい。もう5分とかっていうことじゃないんだよ。もうそうなんだ。惰性で打ってんだ。あとはもうこれもう惰性で打ってるもん。これもうマジで、うん、あと5分でしょ、うん、こんなこと言ったらあれだけどここ使わないもんな絶対。シンプルにもう私はもう
投資も結構いってますから、ね、当てたいんです。だってなかなかこの短時間でジャグラーで、うんうん、1000枚流すって結構厳しいから、うん、今までのやっぱ江戸スポタスのこと見てても、うん、やっぱこの短時間で1000枚流すって厳しいこと考えたら、うん、100枚でも200枚でも流しておかなきゃいけないの。そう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 。おいおい、もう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 どんどん行こう、もうどんどん行こう、もうどんどん行こう。はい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 あので傘持ってんのよ今日スタッフさん2人いて、はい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 、でさっきここまで来るときに、はいはい、ちょっと小沢さんカメラの移動あるんでちょっと持っててくださいって言われたまま、はい、俺それもうずっと持たされ続けてる、はい、俺ね、うん、本当に今まで、うん、いろんな番組こう出させてもらってやってきたけど、うん、俺演者に傘持たせるスタッフ俺初めてでしょ。初めてでしょ、はい、でカメラ回ってもそれ受け取りますよっていうの言わないんだからありえないくないこの感じいやもうすごいよ自分の一本ならまだわかるわ。そう、うん、ちなみに見てくださいこれスタッフ用って書いてますこれを渡してくるわけだから、ね、自分たちのじゃないから、うん、すごいよこれは。やっぱすごいよね。さすがですよ、まあまあ、これは結果発表しましょうよ。発表しましょう結果、はいはいはい、私が564枚投資の、はいはい、ゼロです。ゼロ、はい、だから逆に言ったら回収がゼロ。でもビッグ2のバケ7で、うん、バケ先行しましたけど、うん、どっちずつゼロなんで。そう、どっちにしろゼロ。まあまあまあ意味がない。ゼロということ。意味がないって言い方したらあれだけど、シンプルゼロです。ゼロです。そうですそうです。はい、私、はい、188枚投資の、うん、987枚という、うん、久しぶりにこう1000枚近く、おお出ましたね、流したんで、はい、よしと思いきや、うん、ビッグ4、うん、バケ9という結果に終わりまして、まさかのゼロということ で、こんなことありますね、小田さん。ねえ、ねえ、よくないよね。だからもう、うん、本当はだから、うん、ちょっと番組のこと考えすぎてる、ちょっと俺はね。そうだね、番組のこと考えて面白くすぎてる、ちょっと本当は、うん、伊実さんの状況だったらよっしゃなの、シーズン2までだったらね、うん、そうなんですよ、うん、プラスになってるから、うん、ただこれで喜べないのがやっぱこのシーズン3の。でもね、俺やっぱちょっと、うん、エトスパトスロゴス好きになってるなって自分で今日実感してる今。あら、そうですか。なんでかっていうと愛着湧いちゃって、これ1年帰ってきてるから。なんでかっていうと前まで結果負けてても終始プラスだったら全然嬉しかったのよ。いや、そうよ。今回終始プラスなのに全然嬉しくないもん。うわ、愛着湧いてるね。もう愛が持っちゃってる、エトスパトスロゴスに。なるほどね。俺もなんだろう、傘まで持たされてるのに嫌いじゃないもんね本当にこれはこれでこれこれでいいんじゃねえかなっつって。いいんじゃねえかと、うん、やっぱなんだろう、ゼロっていうことはもうこういう扱いになるんだなっていう、はい、次から負けられないもん。だからもう本当に今日もう一ペンテンポありますから。そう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 、収録的にはもう一ペンテンポありますから、うん、これ本当にもう落とせないから。そう、落とせないよ。もう次2連続敗北はやばいから。やばいからやばいから、マジで次頑張りましょう、うん、頑張りましょう頑張りましょう、はい、というわけでですね、皆さんチャンネル登録、はい、コメントとですね高評価の方、はい、よろしくお願いいたします。そうです、本当に皆さんのね、うん、再生回数とね、はい、コメントとか少なかったらですね、うん、12回というより途中で打ち切られる可能性も十分にそうです、このスタッフ陣でありますので、うん、これは怖いですけども。そうね、それだけはないように、それだけないように皆さんぜひよろしくお願いいたします。はい、はい、というわけで次回も頑張ります。ファイト、傘ガチャまだ